ありがとう、プリルン。プリン。ありがとうございました。気持ちがなんだかすっきりしました。ココロちゃんはきっと絶対アイドル。ドキドキが止まらない急接近笑顔のユニゾン。答えてほしいな。サンキュー。最高のステージで君と歌おう。